はい、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ、幼児教育支援 .com 動画版、本日のテーマです。小学校受験、今できる準備、私学の合同説明会、合同説明会の受け方です。それでは西荻フレンドリースクール室長の今野由美先生、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、フレンドリースクールにもね、資格協会だったりいろいろなところからご案内の手紙が届いたりするんですけど、なんか1月に入ってからちょくちょく資格の合同説明会のご案内が届き始めましたね。そうですね、はい、なんか中央線沿線の学校とかね、あと小田急線、小田急線の沿線とか、あとカトリックの小学校の、合同説明会とか、まあ、私たちの時にはそういうのあんまりなくて、せいぜい私学協会がやってる説明会ぐらいしか合同っていうのはなかったんですけど、今結構いろいろあるなと思って見てたんですけれども、はい、でそれをどうやって受けるかっていう、で私は行った方がいいと思うんですね、資格のその中央沿線であったろうがどこでも。それでともかく大体行くことによって、名前を残すこともできますし、名前を残す、はい、見ましたとか来ましたとか、じゃあ各学校に名前を残す、そうです、こうブースになってるので、そこのブースに行って先生方がそこにいらっしゃるので、それでいろいろ質問もできますし、でそういうところにね、行った方がいいんじゃないかと私は思ってて、でまず参加してる学校を大体見るんですけれども、今後にで説明会っていうのはね、よく皆さん勘違いしてて、自分の行きたい学校だけを求めて説明会に行くとかって、そういうふうに考えてらっしゃる方多いんですけど、そうなりますよね、ここ行きたいからここだけ聞いてくるとか、そうじゃなくて、これからね、何ヶ月後に11月なり10月なりこう受けるかもしれないなとか、っていった場合に、そこに行ってないと、ちょっとでも顔出してないと全く不利っていう学校も結構あるんですよ。あなた来てないですよねって、そう、全然お話もしてないですよねっていう、だからそういう意味である程度、もう可能性がゼロではないところ、有名なところってそこまでね、来たか来ないかっていうのは、問題ないんですよね。だけど自分たちのやっぱりそのなんていうのかな、教育方針とか学校の考え方を理解してる人だけ来てくださいっていうことがすごい強い学校はもう必ず行かないとダメなんですよ。本当に重視してる学校ってありますからね。そうです、で、都内にいる場合には神奈川とか、埼玉とかっていうのは、またこれから行くっていうのはね、遠かったりすると大変なので、一回こういうところで巡ってくると、それで例えば遠い、自分たちの家から遠い場合は、こういうふうに遠くても大丈夫でしょうかとか、受けるところ大丈夫でしょうかとか、あらかじめその質問内容っていうのは考えていった方がいいかなっていうふうには思います。で、せっかくもちろんね、ブースに行って説明を聞くわけだから、もちろん何もね、説明す聞くこともないのにぼーっと前行っても、それね、お互い困っちゃいますよね。お互い困るので、一応質問すべきことは学校別に決めていくっていうのは私たちはしてるんですけれども、こういう学校にはこういうこと聞いてとか、例えば女子校の中に男子がちょっとしか入ってないところの場合は、男の子はどういうことをしてらっしゃるかとか、男の子が少なくてもどういうところが大丈夫かとか、こう当たり障りのないことを聞いてくると、でなんかそこまで言わないうちに言っちゃった人がいるんですけれども、何か質問した時に変なこと質問したのか、結構なんかあまりいい印象を持たれず帰ってきちゃった人もいたんですね。だから今年なんかは特に質問もレクチャーで、そう、あまり変なこと質問して覚えられてきても困るから、ある程度一般的なことを聞いて、それで
じゃあここにね、今日いらしてあれでしたらお名前書いてくださいって言ったらもうそこへ書くと、もう書いてしまったらそれはもう行ったことになるので、うん、カウントで何回来てるかとか、やっぱりもう最近の私立は特にその有名どころじゃないところはね、倍率も少ないし簡単に入れるなんて思ったら大きな間違い、はい、もうそれはどんなに倍率が少なくても一回も訪問したことがなければ厳しいですよね、まあ、50% は落ちるかもしれない、うんうん、どんなにね子供ができてても、うん、だからもう例えば面接に行ってこちらの学校に来たことありますかとか、こちらの学校をどういうふうに知りましたかとかで直接先生と話をしてるっていうことがない限り、ホームページを見てきましたとか弱いよね、うん、それはあそうですかで終わっちゃうんだ、この人うちの学校のこと調べてないなってなるので、そういう意味もあって必ずいやここは受けないかもしれないと思ってるところでも、もう言ってみれば片っ端から、うん、で私がよく言うのは空いてるとこに行ってきなさいって言うんですよ、うん、混んでるとこにわざわざ並んでるとだいたい混んでるとこは有名なところだと思うので、うん、もうそういうところはね別に来たか来ないかなんていうのはカウントも取ってないし、うん、もう当たり前みたいな、うんうん、そうでしょうちの方針に従ってちょうだいねってそういうふうになるので、はい、そうじゃないところを重点的にね攻めていくのがコツかなっていう、うん、なるほど。あともう一個だけお聞きしたいのは、年長さん受験する年じゃない年の人でも行っても大丈夫なんですよね。もうそれはね、うん、もう年少でも2歳でも、はい、もうそれどうあれそれもカウントになるんですよ、結構何回来たかっていうのは結構重要なんですよ、だから例えば立教小学校の場合だと本当に2歳から行けば2歳年少年中年長だから受けるまでに4回ですよね、はい、でも年長になってあやっぱり受けようと思ってもさやっぱり行ったの1回でしょ、だから1回年長で気がついて行って1回だけどもっと前から行ったら4回でも1回は4回にはならないじゃないですか、まあね、もうね、しかも面接の時にね子供が2歳児の時から学校行かせていただきましたというとちょっと本気だなっていう感じしますもんね。そう、うん、だからその気があるんであればもう本当に1歳でも2歳でもね顔を出して早すぎるじゃないんですよ、もう行った回数によるからもうこの時からうちはね4回も行ってるんですとか5回も行ってるんですとかって、まあ最高でも5回ですよね、行けちゃいますね、そう、うん、同じ例えば年長の中で2回行ってもしょうがないんですよ。ああそうなんですね、あんまり効果ないんですよ、それを1歳とか0歳の時から毎年こうやって重ねていくことがコツなんですよね、そうか熱心か毎年毎年来てもらってってなるんですよ。で1年間に2回も3回もね同じようなね、うん、説明会するところに回数稼いでもダメなんですよ。そっちの方がパワーありますよね、うん、まあ、年ごとの方がね、そう、うん、だけどそれはもう1回行き逃したら残り4回それも行き逃したら残り3回ってこうなるので、うん、1回よりは4回の方がね全然強いですので、なるほど、それは巡ってみるという、はい、でなるべく自分家から遠いところは9月とかになると忙しくなるので、うん、なるべく遠いところから先に見に行ってくるっていう、そうですよね、まあ、本来だったら実際に学校に出向いてっていうのが一番なんですけど、やっぱり合同説明会とかでまとめてね何校も回ることもできますし、そうです、いろんな学校の先生とは実際に話すことができるのってすごい大きいと思いますからね。結局そういう先生が面接に立ったりしてるし、向こうだって話すことによってこの親はいい親がどうだっていうのは向こうも判断してるから、そういうことによってあこのお母さんこういうこと説明して感じが良かったなって思った時にもしかしたら面接の時にその先生が担当ってこと、そうです、その時はちょっと有利ですよね、結構偉い先生たちがああいうところは出てくるので、うん、はい、はい、ぜひねそれは活用してみてください。そうですね、はい、2月3月も結構あるみたいですし、うん、あとまあ去年はやらなかったのかな、国際フォーラムとかでね大きいところでやる大規模なやつもありますので、ちょくちょく小学校受験説明会とかで検索かけておくといいかもしれません。そう、初等協会だったかな、うん、私学協会だかなんかが中心になってやるところはかなりいい先生が出てくる。
るし、うんうん、あの当番校っていうのもあったりするので、はい、まあそういうのを見ながら、まあやってくれるんだったらどこでもいいんじゃないですか、絶対先生は出てきますから、うんうん、そうですね、うん、はい、ということでね、これからも何か面白い情報があったら配信していこうと思うので、はい、お楽しみにしていてください。はい、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、それでは教室からのお知らせです。まずはじめにですね、初めての告知になりますね、またセミナーの、実施を予定しております。ちょっとまだあまり決まってないんですが、小学校受験の、セミナーを2月の中旬から下旬に、行う予定です。ちょっとまだもろもろ調整中なのですが、今回はですね、普段 YouTube でお話しいただいている今野由美先生に加えて、同じく YouTube でいろいろお話しいただいている新助先生にも、小学校受験の願書関連のお話をちょっとしていただこうかなと思って、予定をしております。で、こちら詳しい日程決まりましたら、まずはじめにメールマガジンの方で第一報を流させていただいて、その後にあのオフィシャルで公開をしていこうかなと思っておりますので、あの気になる方はね、あの事前にご登録等いただければと思います。こちらメールマガジンのアドレスですね、同じリンクを動画の概要欄にも貼っておきますので、あの事前にフォローしておいていただければ、あのお知らせを受け取ることができます。はい、子育て幼児教育相談会は平日と土曜日に実施をしております。実際にフレンドリースクールに来て、由美先生とマンツーマンで子育てに関する相談、小学校受験に関する質問、何でもできます。遅い時間でも対応可能ですので、例えば、6時過ぎ、7時過ぎ、8時過ぎとかのスタートでも可能ですので、何か気になることありましたらお問い合わせください。体験授業も受付しております。1歳6ヶ月から年長さんまでお待ちしております。ぜひね、年度が変わる前にフレンドリーあの様子見に来ていただければと思います。あの定員が各クラス10名ずつしかありませんので、あの埋まってしまった場合はウェイティングになります。あのご興味ある場合はお早めにお申し込みください。はい、連絡先です。電話番号03-3390-0750番、メールアドレスは info@friendly-school.com です。西荻フレンドリースクールでは今後も小学校受験、幼稚園受験、海外での教育、英語教育についてお話をしてまいります。よろしければぜひチャンネル登録もお願いいたします。それでは本日もありがとうございました。失礼いたします。